新たに1人が見つかった南阿蘇村では今も4人の安否が分かっていません。役場前から中継です。災害対策本部が置かれている南阿蘇村役場前です。土砂崩れの現場では昨日から夜通しで行方不明者の捜索が行われています。先ほど午前9時ごろ、高野台という地区で1人を発見したということです。その方の安否や性別など身元は分かっていないということです。捜索は昨日夜から24時間体制で行われているということです。現在自衛隊100人に加えて消防や警察が捜索に当たっています。しかし22歳の男性が巻き込まれているとみられる阿蘇大橋の崩落現場では土砂の水分が多く危険なため捜索を始めることができないでいます。現在南阿蘇村によりますと村の中で行方がわからない人は4人いるということです。今も余震が相次いでいる上、明日は日中に雨が予想されるため捜索活動は今後も困難な状況が進みそうです。一方で村では今日から正式にボランティアの受け入れを始めました。役場周辺では電気や水道がようやく半分以上復旧しているということですが、依然として厳しい状況が進んでいます。